おはようございます、カモンマテリアルマテリアルの小坂部五郎です。カモイの日浦です。よろしくお願いします。はい、この番組は、さまざまな才能のマテリアルを集めて、新しいことにチャレンジしていくムービーズカフェマテリアル谷町の可能性を、追求するために配信している番組でございます。はい、ということで今日は朝来てみました。はい、で今日はですね、12月4日でございます。もう師走ですよ。早いよね。師走ですよ。もう今年も終わり。そう、ね、もう本当にね、今年も終わりってもうこんな日が来るなんて思ってもなかったみたいな感じですから。確かにね。なんかもう毎週言ってるような気がするんですけど。はい。はい、まあまあということでですね、12月入って、はい、もうあとだから今月の配信もあと4回。はい。なんですよね。はい。そうですね。そうなんですよ。はい。で、でですね、はい、今月ね結構ね、あの面白いことが起こっていて、はい、あのとある女優さんに関連する情報が結構出てくる感じになるので、さっき言うとこかなと思って、はいはいはい、あのこの間ちょっとですね、はい、和歌山県 の、 あの海南市っていうところに、はい、あのインタビュー取材に行ってきまして、うん、はい、あのまあこれまたあの今月の18日配信に出す予定なので、はい、その時に詳しく喋ろうかなと思うんですけども、はい、まあ、とある映画のね、そのインタビュー取材で行ってきたんですけど、はい、その時に取材した女優さんがですね、うん、まあ別品さんでした。はい、はい、主演女優されてるんですけど、はい、栗、はい、山琴葉さんっていう、ああ栗山さんね、はい、あの以前、ね、そうですね、はい、中之島映画祭とかね、やられました。もう、はい、やられた。何年前ですかあれ。あれね、多分ね3、4年前、うん、かな。そうです。いや、結構前ですよ。前ですよね、うん、だいぶ前。あの映画にやられましたね、僕は。ああ、いや、あの映画本当良かったですよ、ね、良かったです。僕は一番良かったです、うん、僕もそうです。あれ、うん、あの中之島映画祭でかかってるやつの中で僕はあの時あれを一番に押してたんですけど、うん、はい、そうなんですよ。で、まあ、あの作品で彼女も相当いろんな賞を取ってるし、はははは、作品自体もいろんな賞を、はいはい、いろんな映画祭で取ってはるんですけどね、はい、で、まあ、その彼女が、主演でまた、はい、参加した作品が、できたのがね、もうね2年ぐらい前、あ、そんな前やったんですね、に、できてるんですけど、ようやくこのコロナ禍を超えて、あ、そうか。そうなんです。上映できなかったんですね。そうなんです。上映できなかったというか、上映したくても、はい、上映先がみんなあの、はいはいはい、なかなかおっかなびっくりで、はい、はい、ちょっと控えとこかみたいな感じになってたので、はーはーはー、なかなか上映先が決まらなくて、ようやく、はいはい、来年から、公開しますみたいな話を、はい、12月18日にするんです。はい、はい、でそれだけじゃなくて、彼女なんかプロデューサーも実はやってたりまして、で、なんとですね、ビッグネームですよ、はい、堤幸彦監督の作品をプロデュースしてるんですよ、彼女。すごいですね。いや、そうなんです。すごいですね。で、それにまた主演してたりもするんですけど、でそれのこともまたちょっとね、あの、はい、ご紹介するというのが番組の中でちょっと実現しますんで、はい、皆さんこれからの配信また期待してていただければなという感じなんですけど、はい、はい、それでですね、はい、今日はですね、あのお客さんは来てないんですよ。はいはいはい、来てないんですけど、またしてもインタビューで、はいはい、はい、とある監督のインタビューに行ってまいりました。はい、はい、映画カム&ゴーの、はい、リム・カーワイ監督っていう、あの監督なんですけど、はい、ね、マレーシア人なんですよね。ほうほうほう、マレーシア人の方で、で大学は阪大なんですよ。はい、阪大出たはって、はい、で、大阪でも実はすで、に、この作品合わせて3本ぐらい映画を撮ってる。あ、大阪に住んであるんですか。住んでます。あ、はあはあ、住んでる言ってました。はい、うん、で、あの言ったらね、あの今回は、はい、あのカム&ゴーなんですよね、はい、まあ、あのインタビューの中でも言ってるんですけど、はい、カム&ゴーでしょ。カムってなんていう意味。来る。そうそう、来るなんですよ、はい、で来る行くでしょ、はい、来る行くでしょ、はい、で来るなんですけど、これ来たって、あ、来たね、はい、うん、来た、行ったっていうふうにも読ましたいらしくて、はい、で、ロケ地は全部北エリアなんですよ。へそれはなかなかね、なかなかね、大阪人でも気づきにくいダジャレを入れてきてはるでしょ。ダジャレで、いやいや、そういう意味もあるって本人は言い張ってるんですけど、はい、はい、まあ、なんかいい意味、そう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 、うん、その映画を、いや、あのね、言っときます、あの決してくだらん映画ではないんですよ、はい、結構面白い映画なんですけど、はい、はい、その映画を、うん、についてちょっとインタビューをね、はい、させていただいたので、皆さんにそのインタビューを見ていただいて、また、はい、その判断していただこうと、はい、もちろんあれですよね、はい、日本
語ペラペラです。日本語ペラペラです。まあ、はい、ペラペラ、まあ、ペラペラです。はい、はい、あのかなり言い合ってます僕。あ、面白かったですよ。はいはいはい、それはまたちょっと皆さん見ていただきたいんですが、はい、ではいつものように、判定員の皆さんよろしくお願いします。広山琴葉でもね、琴葉さんね、なんかでもね、この T シャツ結構気に入ってくれたりとか。あ、そうなんですか。そうなんですか。5000円ぐらいで売りますか。売る？あげようよ。まあ来てくれへんやろ。あげましょう。まあ来てくれへんやろけどね。はい、という感じでございます。はい、はい、ではですね、行きたいと思います。はい、それでは、このプレゼン、ありかなしか。スタート。今日はですね、リム川井監督に、インタビューさせていただきます。よろしくお願いします。はい、今回はこちらですね、カム&ゴーという、はい、ことで、その作品の、ご紹介ということで、インタビューに来させていただいたんですけども、はい、はい、ね、僕はね、正直言ってね、ワンさんと、はい、チャオカとこのお二人の話がすごく面白くて。面白いですよ ね大陸の中国の人と、はい、その台湾の人が一緒にこう街を歩きながら、はい、あのいろいろ言い合ってるっていうのがすごく面白くて、はい、で最終的に友達になるじゃないですか。そうですね、最終的に ね、はい、で最終的にしかもあの一緒に風呂まで入って、入ってあの帰る間際に SNS の あのアカウント教えろっていう、はい、風に中国人のワンさんの方から言っていくっていうのがすごく面白くて、でしかもワンさんの背景がすっごいなんか、なるほど中国っていう感じやなっていうのがすごくしてて、はい、その設定一つ一つ、一人一人の置かれてる状況の設定一つ一つがすんごくリアルで、それをよくこんだけ組み合わせたなと思って、はい、面白かったなと思ってます。ありがとうございます。はい、はい、だからそれぞれあるじゃないですか。はい、まあ、もちろんそのいろんな方が出てらっしゃるんで、まあ、ここの9カ国の人たちの物語がこう、微妙にこう交差してるっていう、まさにカム&ゴーっていう。そうですね、なんならカムのこのカムは北と、多いですけどね、はい、北の話をかけてっていう話なんですよね。はい、資料で読んでたから、そんなところまで引っ掛け出ないと思ってたんですけど、はい、大阪人はすごい多分ね、見てたらうわあそこ出てるとか、そうですね、そんなノリにはなると思うんですけど、そうなってほしいですよね。はい、でもこれね、僕本当すごいなと思ったんですけど、まあ、例えば留学生の人とかね、うん、で留学生がそうアルバイトしてる実態がどうなってるとか、でそれが斡旋されてるのがどうなってるとかっていう、ちょっとあのダークな部分というか闇の部分みたいなのも描きつつ、中国人が中国語で騙されて、あのおばさんが出てきてみたいな話になったりとかするじゃないですか。はいはい、でも人間が見えてくるとやっぱり交流できるんだみたいなところが見えてきて、 すごいこれは面白いっていうか、はい、いろんな国の人たちがそれぞれの思いで、うん、あのいろんなものが交差して、うん、で繋がったり繋がらなかったりとか、ね、いろいろしてるっていうところはすっげえ面白いなと思って、 あとあれですよね、あのアマントとか使ってましたよね、思いっきり。そうですよね、はい、高崎翔のアマント潤さんね、潤さん、はい、ジュンさん踊ってるし、もうあります。でもジュンさんのことを知らない人には多分ジュンさん踊ってることを知らない。いや、わかんないですよね。ですよね。まあ、あの辺のね、そのものすごい細かい、僕から見たら小ネタなんですよ。はいはい、そうですよね。すっごい小ネタがいっぱい散りばめられてるなっていう。だからやっぱ関西人というか大阪人、これ絶対見た方がいいかなっていう。いや、絶対たくさん見てほしいですよね。これ大阪に住んでる人、関西に住んでる人は絶対なんかびっくりすると思いますよ。はい、映像にしても切り取り方ってやっぱあると思うんですよね。はい、多分大阪人はあんな切り取られ方したことがないので、パッと見て大阪って多分ね、気づかないやついるんですよ。俯瞰映像とかですっげえ綺麗な、これどこやろうと思ってたら、あの大阪駅の横断歩道のところとか出てくるじゃないですか、 JR 大阪とか、はいはい、でああいうのが出てきて、ああ大阪やっていう風に気づいていくみたいな流れになるんじゃないかなと思うんですよ。はいはい、だからああいう撮れる方をするのは嬉しいと思います。ああ、そうです、ぜひなんか感動してほしい。まああのね、ジャクジャクさんとかね、はいはい、千原誠二さんとかね、はい、まあ、いろんなその大阪のアイコン的な人もたくさん出られてるんで、見たらすごいあの笑えるところもあるし、何より僕一番トンチ効いてるなと思ったのは、あの千原誠二が浮気されるっていう、はい、この設定がもう、あの浮気してる人が ね、はい、でこれ、これ浮気発見される前に撮った絵なんですよ。うん、ああ、なるほど、はい、そうなんだ。はい、
じゃあもしかしたらこれ出演してから浮気してみたいという気持ちにかけ買ってられた可能性もあるので、そうすると、まあ、これは僕のせいですよね。もう罪感じてます。いや、そんなことないと思いますよ。もう彼はやりたかったからやっただけだと思いますけど、本当にね、いろんな意味で、はい、大阪人、そのクスクス笑えるネタがものすごいあるんで、はい、それはね、ぜひなんか見て一緒にもらってほしいなっていう。そうですね、劇場でカップリしてほしいですね。そう、はい、みんなのイメージって大阪のイメージっていうとどうしても西成の方になったりとかしてるのが、ね、まあ北を今度は取っていただいたということで大阪人もまあどっちかっていうと嬉しいんじゃないかなっていう気はするんですよね、うん、言語が全然違う世界の人たちなんで、うん、文化も違うし、うん、行動っていうか全然違うじゃないですか、発想自体が全然違うから、そういう人たちがそのこの日本の中で日本人と行動するっていうところが多分そのいろんな圧力を生んでる部分がめちゃめちゃ面白いんやと思うんですよね、見てる側からすると。いや、めちゃめちゃ面白いですよ、うんうん、あれ本当ね、監督が書かれたんですよね、脚本。まあもちろん僕書いた脚本ですよね。はい、だからすごいなと思いましたね。あんだけの国の人たちをその生き生きと描き出すっていうのは、はい、多分日本人にはなかなかできないだろうなと思うんですよね。監督自身が違法者として日本で生活してたから、うん、その視点が生かされてるんだろうなってすごく思うんですけど、 あれでも悲しかったですね。アマント の料理人の人が、はいはい、お金なくなったっていうだけで、そうそれ疑われて連れてかれる。そう、全部リアルの人を演じてもらったんですよ。あ、そうなんですか。アマントも、はい、アマントで働いてる人ですよ。わお。まあ、アマントではもちろんあれはないと思うんですけど、はい、結構リアルに近いことはあったりとかするんだろうなとも思うし、まあ多分アマントで起きた話ではなくて他の店でも起きてるんじゃないかと思うんですよ。やっぱりそういう、アジアのなんかそういう割と貧困地域の国の人に対してなんかそういうステレオタイプを持ってるんですよね。もしアメリカ人だったらフランス人だったら多分言わないでしょう。そうでしょうね、多分、はい、それは日本人。いや本当にね、それはね、僕見ながら、うん、そうなんだよなってすごく思いましたね、はい、だからなんかそのいろんな意味でステレオタイプな偏見をお互い持ち合ってるみたいなのって多分あるんですね。はいはい、ステレオタイプのオンバレード、そう、それがるつぼになってるっていう、はい、またそれを描き出してるっていう作品っていう、そういう見方で見るとものすごく文化交流という意味ではいいテキストかもしれないですね。そうですね、本当にこれなんか文化交流してほしいですね、これ見て、ねまあまあ、この映画を見て勉強することになったらいいなと思ってですね、要するにこの映画は、エンターテインメントだけじゃなくて、なんか教育の軌道もあるんですね、うんうんうん、皆さんこういうことあるということを教えるという意味ではすごくなんか、まあ、逆に言うと日本人だけじゃなくて外国の人にもこれ見ていただいて、はい、日本って結構これ現実的にそうです、ね、まあまあある話なので、不思議な日本ですよね。そうそう、はい、だからリアルな日本としてこれを見てもらうと変な夢描かないでねっていうのは言えるかもしれないですね。もちろん我々はこれを見て、いやこんなことしちゃいけないよねってちゃんとみんなを反省して、そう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 、そういうふうにも使えるかなとは思いますけどね。それでいて映画として絵作りにもすごいこだわってありますよね。そうですね、はい、何でもこだわってますね。構図がね、すごいしっかりした構図を求めてカットしてらっしゃるんで、うん、皆さん知らないんですけど、この、インタビューが始まる前に、そこに映ってる逆光がかっこいいって言ってもう逆光の撮影で、インタビューの時間がちょっと遅れるっていうね。申し訳ないですね、逆光が撮ってるんですよ。いやだからそれぐらいやっぱり映像作家としては絵にこだわりたいっていうものがあるんだろうなってすごいそのエピソードで思いましたし、まあ、もちろん作品を見るだけでも十分それは感じられるんじゃないかなと思います、ね、はい、だからさっき言ったね、その日常の場所なんですよ、いつも行ってる場所なんですけど、切り取られ方が変わると別世界に見えちゃう、見えてしまう、そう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 、はい、だからそのマジックを監督が映画の中で大阪にかけてるっていう、それを見るだけでも十分面白いんじゃないかなと思うんですね、はい、普段ある着慣れてるところが全然違う切り取られ方したらやっぱり新鮮に見えちゃうんですよね。ね、はい、そうなんですよね。ぜひぜひ見ていただきたい。はい、カバー&ゴー。
もう自分で僕が言う前に言ってはるんですけど、はい、一応僕からも振りをさせてください。視聴者の方に、はい、映画の、まあ、最後の PR というか、はい、一言お願いしていいですか。Come and go ですけれども、行ったり来たりできないこの世の中ですね、まあ、コロナがあって、まあ、こそなんか、見るべき映画じゃないかと思いまして、ぜひ、この、9カ国地域の、外国人ですね、大阪でサバイブするというこの、群像劇を見ていただきたいですよね。どっか旅した気分になる、これみたいな。なるほどね。大阪を描いてるんだけど、やっぱり違う地域から来た人たちの事情が入ってくるので、はい、いろんなところに行ったような気持ちにもなれるかもしれない。なるほど、それは気づかなかったですね。はい、そう思ってくれるんですか、嬉しいですね。はい、それはね、この映画を見た後の感想として一つあると思いますね。はい、ぜひそんな気分に、なかなかいろんなところに行けないだけに、いろんな人と交流することでいろんなところに行った気分にもなれるかもしれない、ね、そういう作品なので、ぜひまた皆さん見ていただきたいと思います。はい、今日は、リム・カワイ監督でした。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。はい、ということで、インタビュー見ていただきました。ありがとうございました。ということでございます。はい、はい、まあ、こんな感じですね。はい、はい、面白そうですね。うん、面白いと思いますよ。はい、めったにあんな撮られ方しないんで、大阪が本当に、ね、最初ね、あそこ中崎町で分かれへんぐらい。中崎町めっちゃよう出てきます。でもどんなとこが映ってるのか見たいですよ。あ、見ていただきたいです。いや、やっぱり大阪人はね、一回チェックしに行った方がいいと思います。ね、一回チェックしに行った方がいいと思います。うん、はい、ということで、では、はい、まあ、これ判定しないといけないんで、はい、判定していきたいと思います。はい、はい、それではこのプレゼン、ありかなしか判定。はい、今日ありがとうございます。はい、はい、いや、俺今日はね、俺ね、ちょっとドキドキしてたんですよ、実は。いや、インタビューで喋りすぎてて、俺いや、実はね、あのインタビュー20分あるんですよ。はい、で、それを10分にまとめているので、うん、リム・カワイ監督が喋ってる部分もたくさんあったんですけど、はいはい、内容的にカットしていったんですよね。はあはあ、で、そうするとなんか俺しか喋ってないみたいな感じになっててどこがインタビューやねみたいな感じになってて俺今日は罰出てもしょうがないかなと思ってたんですけど確かに多かったなと思って いつもよりちょっと喋ってたよ、ね、はい、そうですね、結構大きめに罰がいやまあまあ、なんでしょうね、すごいね、楽しい方で、はい、やっぱ頭いいですね、すごい頭いいですね。何カ国語か喋れるだけあって、はいはい、で、その上、日本語もね、はい、堪能な方なんで、なんせ阪大で出てますからね。あ、はい、やっぱすごいなと思いましたけど、なんせね、僕の喋ってる間にその何かを差し込んでこれるぐらい頭がいいっていうのがすごいなと思いましたね。はい、はい、非常に楽しいインタビューをさせていただきました。はい、で、まあ、作品もね、まあ、あん中で言ってた通りですよ、はい、いろんな大阪の、まあ、北地域ですけどね、うん、中崎町を中心に、北の町並みを、すごくかっこよく撮ってくれて、スタイリッシュに撮ってくれてるんで、はい、はい、面白いですよ。千原誠二の奥さん役の、渡辺真紀子さんか、真紀子さんかなが、その入っていくラブホテルのところとかね、ラブホ街なんで、はいはい、でもラブホ街に見えないような撮り方されてるんで、なかなか面白い感じで、はい、はい、ぜひそんな、ちょっと我々も 見たことのない大阪を、この作品で見れるんじゃないかなと思いますので、はい、ぜひ、見ていただければと思います。ということで、はい、皆さんぜひ、リム・カワイ監督のカム・アンド・ゴーですね、ここに、情報出てますんで、ぜひ劇場でね、そうですね、見ていただきたいと思いますので、ね、よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、それでは次のコーナー行きたいと思います。あゆみ、はい、おはようございます。おはようございます。はい、はい、12月に入りました。はい、はい、大好評なマテリアルなチョイスの日を12月も開催いたしました。大好評なんですね大好評の、はい、はい、そうですね、はい、なので映画を楽しむ日となっておりますので、はい、じゃんじゃんで
お越しいただきたいなと思っております、はい。内容に関してはこちらこちらに出るんですよ、はい、はい、出てますよ、はい、ファーストチョイスとセカンドチョイ ス, ョイス、はい、はい、1時からと18時から開催、はい、スタートしますのでね、はい、はい、ぜひぜひお越しください。ファーストチョイスが1時からで、セカンドチョイスが18時、はい、はい、です。今日はなんかいろいろ音があるな、いろいろね、効果音がすごいですね、はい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 、なので、はい、ぜひぜひお越しください、はい。あとチームダッシュもございます。チームダッシュイベントです。走りますよ、はい、走りますよ、はい、18時から、はい、オープンして、はい、着替え準備などをしてから19時から、はい、この辺りをね走りますので、この辺りをね、この辺りをね、大阪城の辺りを走りますので、はいはいはい、ぜひぜひご参加ください、はい。運動不足の方はぜひぜひ、ちょっとね、コロナで、そうですね、コロナ太りしてるなって思われる方は、はいはいはい、大阪城ってクリスマスイルミネーション的なんてあるよね。ありますね、ね、あの、お堀の周りとかなんか ね、もう去年もちょっとだけ、はい、やってたね、音と光、はいはい、はい、音と光のイルミネーションとね、はい、ショーとかもあるしね、はい、結構そういうのをね、あの背景にしながら走るのも結構、ね、楽しい、いいですよね、はい、はい、はい、ぜひぜひお越しください。お待ちしております、はい、お待ちしております。はい、では終わります、はい、はい、では次、高橋さん、はい、はい、おはようございます。はい、おはようございます。高須です。今日は梅雨のコーナーでございます。はい、寒くなりましたけどね、はい。クリスマスが近いですけどね。はい、今日はそれに全く関係ない。関係ない。関係ない。はい、でちょっと、あるとある業者さんを敵に回すかもしれない。はい、あれということで、はい。はい、月というか山ね、山ですね、はい、冬山を舞台した映画でございます、はいはい、寒い時には寒い映画いかがでしょうか。はい、はい、映画フローズンでございます。はい、はい、これがですね、2010年のアメリカ映画の、はい、ホラー映画兼スリラーとなっておりますけどね、あ、はいはい、ホラーではないと思うんですがね、うん、でもまああり得るけどちょっと行き過ぎてるから、はい、スリラー映画かなと思うんですけども、うん、これがまああのーまあ、スキー場でね、もう、うん、もう閉まるよっていう時に、はい、もう一回ぐらい滑ってもいいやんっていう感じで、女の人一人、はい、男二人の、はい、グループが、はい、最後リフト乗るんでね、はい、でもこれだけの許してって言ってリフトが動くんですけども、うん、あのまあ、おっちゃんもちょっといやいや動かしたんですけど、うん、その動いてる途中に、うん、そのリフト係のおっちゃんが変わるんですね、うん、でその時にもう誰もおれへんでってなって、うん、リフトが止まる、お、怖い、さあこの滑るとこと、乗り場との間でもう地上何メートルで、はいはい、止まって、えらいこっちゃ、はい、吹雪、はい、携帯持ってない、うん、さあどうする、うん、どうすんのということでね、そね、もうまあ、これ画像見てもらうけど、はいはいはい、リフトで止まるところから始まりが、はい、いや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 怖いな、ね、これどうやって助けを呼びに行くかとかでいろいろね、はい、すごいこれ考えてますね。もう寒い、痛い、冷たい。いや、ほんまそうですね。あのね、見とって我々辛いですよ。怖いっすよね。あの、映画館暖房入れてもらっても、はいはい、すごい寒なる映画となります。でもね、うん、この間ちょうどなんかゴンドラが止まったとかやってたよね。ニュースでやってたよね。なんかあれも大変やったみたいですけどね、うん。だからまあそれはね、だからまだ営業中やったらいいんですけど、うん、そう。もうほんで結局ね、なんか土日しか開かないスキー場なんで、一週間は来ないって聞いたことが、マジか。あってね、それは怖いな。怖いでございますね。スキー場には行きたくないっていうねコピーなんで、いや、まあ、もしくはあのスキー場でリフト乗るときは絶対携帯持っとこねぐらいな感じ。そうですね。だからまあこれを見て、スキー場行って気をつけること、はい、楽しく、うん、遊べるということを学んでいただきたいなと思います。でもまあいろんな要素がありますので、はい、ぜひとも見ていただきたいと思います。はい、はいはい、そして山行かない山、はいはい、これがですねすごいなタイトル、はい、処刑山デッドスノー満人獣舎やってますよね。これ2009年のノルウェー映画です。ノルウェーですね、これがですね、監督がトミー・ウィル・コラっていうことでね、うん、あのヘンデル&グレーテルっていう怖い方のやつかな、うん、それも監督してますね、はいはいはい、これはまあ言えばあのそういう言われの山に、はい、まあ、みんな団体で行ったっていう、うん、あの13日の金曜日の山版ですよね、どっちかっていうキャンプ道具の話ね、うん、そういうことで、まあ、なっての、まあ、宝見つけるんですよ、はいはいはい、一貫が、はいはい、触ったかんのに触った時に、ね、まあ、だからその、まあ、守り神って言ったら恩霊というのが出てきて、はい、処刑していくというね、なるほど、処刑されたもんが処刑していくというね、こういう割とちょっと微妙な、ね、あのなっての扱ってるので、はいはいはい、ちょっとひねくりもあるかなという感じでございますね、はい、そんな映画です。これでもね、続編2014年に続編が出てくるという形でね、はいはいはい、単に、まあ、
白い雪に赤い血が、はい、っていうところでストレスが発散できる、はい、でもこれも痛い寒い、うん、痛い寒い、うん、怖いでございます。痛い寒い怖いを今日は2つ、はい、そうですね、はい、あの家の中をぬくくして見ていただいたら、はい、DV とかまあ多分電卓で出ると思うので見ていただいたらいいかなと思います。はいはいはい、はい、ありがとうございました。はい、はい、はい、ということでエンディングでございます。はい、僕オープニングでね、はい、紹介するの忘れたんですけどね、後ろあのクリスマスムードを醸し出す、はい、ツリーが、はい、はい、多分ねそれね、あ、そうそう、ちょうどね見えない大阪部さんが隠してたはいはい、ツリーがね実は隠れてたということでございますね。はい、マテリアル来ていただくと、クリスマスムード満載で、はい、映画が見れますよっていう感じなんですけども、はい、という感じでクリスマス、シーズンに入りました。はい、はい、イベントもねマテリアルもありますし、はい、ぜひイベントと等で、はい、マテリアル来ていただく、本当カモンマテリアルなので、はい、はい、もう今年はあと1ヶ月ないわけですから、ないですね、はい、ぜひ、1回は年内ね、マテリアルに足を運んでいただきたいなというふうに思うんですけども、はい、はい、ということで、まあ、また、来週も、はい、映画インタビュー関連で行かせていただきますので、はい、はい、映画インタビュー関連が結構明治浪士ですね、はい、おかげさまで、はい、なので皆さんまた、ご期待いただければと思います。はい、はい、それでは今日はこれで終わりたいと思います。はい、どうもありがとうございました。